ボイストレーナーの鶴さんです。皆さんいかがお過ごしでしょうか。今回の動画は JO1 魅力勉強会はい JO1 エピソード9 2022エイプリルフール、こちらを皆さんと一緒に楽しんでいきたいと思います。鶴さんのボーカルルーム。2022エイプリルフールっていうことは今年の4月に公開された動画ってことですよね。エイプリルフールだからバレない嘘をどれだけうまくつけるかとか、そういった内容ですかね。見るのが非常に楽しみです。はい JO1 エピソード9のリンクを概要欄に貼っておきますので、ぜひクリックして見てみてください。そして動画の後半では誰でも簡単に確実に効果が出るボイトレを紹介するコーナーを設けております。今回はですね、息を吐くトレーニング、しかもしっかりと腹筋を使うコツがわかる、そういった内容のですねボイトレを紹介したいと思いますので、ぜひ動画の最後までお付き合いください。鶴さんのボーカルルーム、こちらのチャンネルは私鶴さんの好きなアーティストや気になっているアーティストの魅力を伝えるリアクション動画とボイトレ動画をメインで公開しているチャンネルです。今の話を聞いて気になったそこのあなた、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。そしてこの動画内でですね、僕が過去に公開した JO1 関連のおすすめ動画のリンクを動画画面右上この部分に貼っておきますので、気になるワードが出てきたらぜひクリックして見てみてください。リンクの方を見逃した方は概要欄を開いていただき、一番下までスクロールしていくとリンクの動画のトップ画像が表示されておりますので、合わせてよろしくお願いします。それでは早速、はい JO1 エピソード9 2022エイプリルフール見ていきたいと思います。さあ始まりました、はい JO1 エピソード9。あ、本当だ、スカイさんが参加してますね。今まで飛行機だったのに、そう、あの前回のやつで教えてもらったんですよね。そうね、4月1日はエイプリルフールですよね。あ、そういうことね、小さなドッキリを仕掛けてみる企画、なるほど、面白そうじゃないですか。でかぬいぐるみでかこれ動いたらびっくりしますねこれはびっくりしますね。レンさん安定してるな。あー、いいね。あー、さすがね、王子ルキさんは爽やかですね。お、マメさん、これ中誰なのか気になるな。誰だろう、スタッフさんかな。電池切れ状態、疲れたっていうことかな。次は、お、小生&敬語。そう、ぬいぐるみがね、そもそもでかいからね、怖いですよね。うわ、鋭い。
ビキビキビキ。あ、気づかれないようにちょっとこうなんかタオルかなんかこう入れてるってことですかね。お、ビリビリペン。たくみさんはあれかな、前回のあの家族写真の時からってか、あれか、これは家族写真の後にやってんのかな。わすごいな。さらっと割っちゃいましたね。あ、結構痛かったんだな。お、エースとリーダー。いやー俺今やっちゃいけないことしたんだけど、あのカメラ回る前におっしゃったわざわざこんな髪を用意して何してんすか。俺人には来ないよ。来ないんすか。切るわ切るわ全然来ない。え、ちょ、マジで来るわ。なんで朝からドッキリを告げた全ての可能性のこと疑える。これラベルまで剥がして、これ全部ラベル剥がしてるよね。これ怪しいな。これキラン。今こんなもん、生で飲まないわ。あかんもん、メンバーおらんわ。メンバーおらんわ。あ、そうなんだ。わ、怖っ。自分が思う春、お花見だ。お花見だ。かっこいい。おのに俺に、おのに俺に、びっくりした。何これ、びっくりした。あ、そういうこと。あ、なんかあんまりあれでしたね、驚かなかったですね。ちょうど昨日これだって思うあのルームフレグランスっていうんですかにあの出会いまして、ちょっとあのその匂いをメンバーに早く嗅いでほしいです。お花系の匂いですね。こういうこと言われたい。インタビューの次の次の人が待機部屋をここにして、その待ってる最中に僕がここでちょっと食べてみよう。おいしい。その自由なとこ取りたい。あ、オッケーオッケー。どういうこと。早くやって。待機中だし。俺シオンが終わらんとできない。これ終わった。え？さあどうなる？はい、お願いします。難しいな。武力に優れてる。うわあ。うわあ。食べるんだ。いらないって。何？
顔何やってんのみたいな顔して吸い込んだ吸い込んだの。これドッキリ系面白いですね。あ、手がもうチョコレートだらけになって。そうですね。おお。もう女子。もう仕草が女子。ガチで俺お化け系怖いから。ぬるーっと怖がりましたね今ね、純喜さん。そんなにって感じかな。ごめんなさい、全然びっくりしなかった。ちょっとびっくりしたけど。なるほどね、いやもう本物知ってるんじゃないかな、長所。うおぉ、笑ってる笑ってる。何これ気持ち悪い。意外と知らない長所。全然意外と知らない長所ってないの。全然ですね。コミュニケーション能力が高いことです。意外と。うわー、分からん。難しい。うわ、あんまりかな。え、だからこれ見えへんのよ。あー、眼帯でね。だ、見えづらいのよ。お前、ごめん、ほんまにごめん。じゃ、これ見えんのよ。これのせいや、絶対。終わり。マジか。ごめんなさい。打ち合わせが始まってる。あー、怖いの苦手だな。さては、え、あー、最悪。ありがとうございました。最悪や、すごい顔してたな今。あっしゃ、こういうなんか観葉植物欲しいよな。かわいい。うん、怪しいね、普通に。かわいい。あんな言わへんやん、いつも。ちょっとこれ、見て。うん。うん。これはね、びっくりしますよね。怖っ。嫌だ。嫌だ。おかげよ、もうやる。え、怖いね。怖い、怖い。はい、ということで今回はですね、なんとエイプリルフール特集でした。もうドッキリドッキリな感じでしたね。そういうことね。巨大ヌルも知らない。え、知らない。だからみんながそれぞれの何かが起こってるんですよ、それぞれ。ああ、人によって違うんだ。なるほどね。でもね、多分だけど、あの中で俺やられたの1個あったけど、人って本当にびっくりすると、ああ、そうなんだ。ちょっといいですか。はい。
と本当に申し訳ないんですけど、これしてて全然見えなくて一番いいリアクションするはずなのに、はい、これ の, お, あのおかげで守られた守られた目も守ってくれるし、もう全部守ってそうだね、そうだね大成功、大成功、はい、皆さんエイプリルフール特集いかがでしたでしょうか。はい、はい、騙された。いやマジで本当に、まあ、許しましょう、エイプリルフールなんで。ちょっと言葉なんか、わざとやってるのかと思ってた。それでは来週も楽しみにしていてください。人信じれん。はい、JO1 エピソード9、2022エイプリルフール見ていきました。いや、ドッキリ企画でしたね今回。最初のぬいぐるみとかももうデカすぎて絶対中入ってるんだろうなんていう風に思っちゃいますけどね。ただ今回のこのドッキリ企画でですね、メンバーそれぞれの意外な一面が見れてちょっと得したなーなんて、そんな気分になりましたね。そうそう、たくみさんの眼帯、前回でですね、眼帯の理由ちょっとお聞きして、コメントでですね、たくさんのジャムの方から物もらいだよっていう風なことをですね教えていただきましてありがとうございました。ちょっとすっきりしましたね。なんか重大な目の怪我をしたのかなーなんて心配になってたんで、教えていただきありがとうございます。はい、JO1 も今回でエピソード9、次回はエピソード10、もう10回目という大台に乗りましたよね。エピソード10はですね、年明けになるとは思いますが、また毎週金曜日に公開していきたいと思います。以上、 JO1 魅力勉強会、はい、 JO1 エピソード9、2022エイプリルフールリアクションでした。今回はですね、息を吐くトレーニング、しかもしっかりと腹筋を使って息を出す感覚を身につけられる内容、こちらやっていきたいと思います。今回何やるかっていうと、スタッカートですね。前にも何回か紹介したと思うんですけれども、スッ、この音を短く切って、スッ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 、5回です。で、1回1回ですね、スッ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 というふうに下っ腹にですね、力を入れて息を吐くようにしましょう。ただ、腹筋に力を入れて息を吐くっていう説明今したと思うんですけど、息の吸い方が腹式呼吸で息を吸わないとですね、腹筋に力が非常に入れにくい状態になります。腹筋に力入れにくいなぁと思ったらですね、また90度の状態にお辞儀をして、これからやるトレーニングやってみてください。それでは伴奏を流します。最初1回僕がやるので、2回目から僕と皆さん一緒にやっていきましょう。ワン、ツー、スリー。さあ皆さんも一緒に、しっかり腹式呼吸で息を吸って、1回1回腹筋に力を入れます。吸って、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 あと2回やります。はい、ラストです。はい、 OK です。さあ皆さんいかがでしたでしょうか。しっかり腹式呼吸で息を吸うことができると、めちゃくちゃ腹筋を使って息を吐く感覚というのが分かってくると思います。この腹筋の使い方で歌を歌えば、腹から声を出す声というものが出てきます。それができてくると、首とか肩、要は体ですね、いらないところに余計な力が入らないので、自分の持っている声の魅力をですね 100% に近い状態で出すことができますので、ぜひこのトレーニングやってみてください。以上、ボイトレコーナーでした。今回の動画はこの辺で終わりにしたいと思います。動画の内容を気に入ってくださった方は、チャンネル登録、高評価の方をよろしくお願いします。ではでは、ボイストレーナーのつるさんでした。